子供の心を守る方、自分の過去を見なさいって言われるね。親は子育てを子供を子育てをしながら自分の過去を再現する。その良い例が受験時代。それまではそうでなくても、子供が受験期に差し掛かると、大抵の親は言いようのない不安に襲われる。受験勉強で苦しんだ親ほどそうだが、原因は受験勉強ではない。受験にまつわる将来への不安、選別されるという恐怖がその根底にある。それらが例えば子供が受験期に差し掛かった時、親の心の中で再現される。つい先日も中学1年生を持つ父親と母親が2人私の自宅にやってきた。そしてこう言った。1学期の期末試験で数学が21点だった。英語は25点だった。クラスでも40人中20番前後だと思う。こんなことではとても S 高校へは入れない。一番レベルの高い高校ですけども、なんとかしてほしいと。2人とも表面的には穏やかな笑みを浮かべていたが、口元は緊張で小刻みに震えていた。この静岡県では高校入試が、いわゆる人間差別、言葉はきついですけども、人間差別の重要な関門になっている。その中でも S 高校は難関度、最難関の進学高校ということになっている。私はその父と母が S 高校という名前を出したのには驚いた。私は受験指導はしていませんと言いながら、心の奥でこの父母が自分の視野の狭さに気がつくのは一体いつのことだろうと思った。ところで自由には2つの意味がある。行動の自由と魂の自由である。行動の自由はともかくも、問題は魂の自由である。実はこの私も受験期の悪夢に長い間悩まされた。大抵はこんな夢だ。どこかの試験会場に出向くが、自分の教室がわからない。やっと教室に入ったと思ったら、もう時間がほとんどない。問題を見てもできないものばかり。鉛筆が動かない。頭が働かない。時間だけが刻々と過ぎていく。親が不安になるのは親の勝手だが、中にはその不安を子供にぶつけてしまう親がいる。こんなことではどうするのと、そういう親に向かって、今はそういう時代ではありませんと言っても無駄。脳の CPU、中央演算処理装置のことを言うんですけども、そのものがずれている。親は親で、全ては子供のためと確信している。こうしたずれは内閣府の調査でもわかる。内閣府の調査2001年によれば、中学生で嫌なことがあったとき、家族に話すと答えた子供は 39.1% しかいなかった。これに対して、子供は嫌なことがあったとき、家族に話すはずと、親はそういうふうに思っている親は 78.4%。子供の意識と親の意識がここで逆転しているのがわかる。つまり、親が思うほど子供は親を当てにしてないということになる。しかしそれでは済まない。勉強という言葉が人間関係そのものを破壊することもある。同じ調査だが、先生に話すはもっと少なく、たったの 6.8%。本来なら子供のそばにいて良き相談相手に ならなければならない先生がたったの 6.8%。 先生がテストだ、成績だ、進学だと追えば追うほど子供の心は離れていく。親子関係も同じ。親が勉強しろと追えば追うほど子供の心は離れていく。さて、私がその悪夢から解放されたのは、夢の中でその悪夢と戦うようになってからだ。試験会場で、こんなのできなくてもいいや、と居直るようになった。あるいは、皆と違った方向に歩くようになった。どこかのコマーシャルソングではないが、のんびり行こうよ、俺たちは、焦って水とって同じことと、夢の中でも歌えるようになった。途端、少し大げさな言い方だが、私の魂は解放された。子供の心を守る方、自分の過去を見なさいって言われるね。親は子育てをしながら自分の過去を再現する。その良い例が受験時代。それまではそうでなくても、子供が受験期に差し掛かると、
大抵の親は言いようのない不安に襲われる。受験勉強で苦しんだ親ほどそうだが、原因は受験勉強ではない。受験にまつわる将来への不安、選別されるという恐怖がその根底にある。それらが例えば子供が受験期に差し掛かった時、親の心の中で再現される。なっている。その中でも S 高校は難関度、最難関の進学高校ということになっている。私はその父と母が S 高校という名前を出したのには驚いた。私は受験指導はしていませんと言いながら心の奥で、この父母が自分の視野の狭さに気がつくのは一体いつのことだろうと思った。ところで自由には2つの意味がある。行動の自由と魂の自由である。行動の自由はともかくも、問題は魂の自由である。実はこの私も受験期の悪夢に長い間悩まされた。大抵はこんな夢だ。どこかの試験会場に2001年によれば、中学生で嫌なことがあったとき、家族に話すと答えた子供は 39.1% しかいなかった。これに対して、子供は嫌なことがあったとき、家族に話すはずと、親がそういうふうに思っている親は 78.4%。子供の意識と親の意識がここで逆転しているのがわかる。つまり、親が思うほど子供は親を当てにしていないということになる。しかしそれでは済まない。勉強という言葉が人間関係そのものを破壊することもある。同じ調査だが、先生に話すはもっと少なく、たったの 6.8%。本来なら子供の眠くが自分の教室がわからない。やっと教室に入ったと思ったらもう時間がほとんどない。問題を見てもできないものばかり。鉛筆が動かない。頭が働かない。時間だけが刻々と過ぎていく。親が不安になるのは親の勝手だが、中にはその不安を子供にぶつけてしまう親がいる。こんなことではどうするのと、そういう親に向かって、今はそういう時代ではありませんと言っても無駄。脳の CPU、中央演算処理装置のことを言うんですけども、そのものがずれている。親は親で、全ては子供のためと確信している。こうしたズレは内閣府の調査でもわかる。内閣府の調査、つい先日も中学1年生を持つ父親と母親が2人私の自宅にやってきた。そしてこう言った。1学期の期末試験で数学が21点だった。英語は25点だった。クラスでも40人中20番前後だと思う。こんなことではとても S 高校へは入れない。一番レベル高い高校ですけども、なんとかしてほしいと。2人とも表面的には穏やかな笑みを浮かべていたが、口元は緊張で小刻みに震えていた。この静岡県では高校入試が、いわゆる人間差別、言葉はきついですけども、人間差別の重要な関門になっている。